はい、どうもゴンです。ということで今回はついにね基本セット2020のフルスポイラーが発表されたということで、個人的に注目しているカードトップ5を発表していきたいなと思います。その前に一つだけお知らせなのですが、ストアでこちらのコードミシックマジックを入力することで神話レアをね3枚ランダムに入手できるので入手していきましょう。さあ早速入手していくのですが、まあ、結構ね当たりカードが引けたかなと思います。まあ、いずれのカードもスタンダードで、使われているレベルのカードではあるので、無料でね3枚も手に入るのはかなりありがたいですね。さあということで皆さんもぜひぜひ入手していってください。はい、ということでここからは注目カードを発表していきたいと思います。フルスポイラーのリンクはね動画概要欄に載せておきますのでそちらから見てもらえればなと思います。はい、ということで早速ではありますが第5位はこちら、神々のおぼし飯ですね。まさかのね再録ということで驚いた方も多いのではないでしょうか。まあなぜねこちらが注目されているかと言いますと、なんといってもねフェザーデッキがかなり強化されるので期待されている1枚となっております。かつてはね白青ヒロイックや白赤ヒロイックといった英雄デッキでねスタンダードで大活躍したカードなので、今回もね大きな期待が寄せられている1枚ですね。はい、ということでどんどんいきましょう。さあ第4位はこちら稲妻の嵐族。今回はねほんとアンコモンが強いんですよね。さあ正直このカードは一番注目してるって人も多いかと思います。2マナ2に飛行速攻と単純な能力ながらかなり強い。しかもウィザードということでねウィザードデッキの2マナ1を強化してくれるので、この1枚でイゼットウィザードがねかなり強化されるのではないかなと思います。アグロデッキの2マナ1としては本当に強いですし、サンティフ団からねプレーンズウォーカーも飛行速攻ですんなり落としてくれそうなのがかなり期待大ですね。さあ引き続きまして第3位はこちら風の騎兵。5マナ55飛行というボディのデカさに加えて場に出た時にブレインストームが誘発するというとんでもないクリーチャーですね。さらに死亡してもスクライ2が発生するので出てもアド死んでもアドということで、アド警察もね納得のクリーチャーとなっております。どちらの能力もライブラリ操作が絡むのでスタンダードだとね、ケフネートなんかとの相性がかなり良くて、ケフネートと風の騎兵を軸にしたミッドレンジなんかが出てくるのではないかなと思います。さあということで第2位はこちら空の踊り手ムーヤンリン。3マナプレインズウォーカーでプラス2で相手のクリーチャー1体を弱体化、マイナス3で44飛行を生成、マイナス8でめっちゃカードが引けるプレインズウォーカーとなっております。お気づきだとは思うのですが今回はね青が絡んだデッキが全体的に強化されているので、青系のアグロデッキやミッドレンジデッキにすんなり入るカードではないかなと思います。プラスで自衛できてマイナスで4マナ相当の生物を出せるということで、アグロやミッドレンジとしてはかなり強いカードですね。対コントロールでも3回プラスしちゃうととんでもない奥義を達成してしまうということで、生物とね対処しつつプレンズウォーカーも放置できないものなので、かなり厄介なカードではないかなと思います。はい、ということで第1位はこちら、クモンのゴンゲ。3マナ00飛行摂取で、墓地にある土地でないカードで異なるマナコスト1種類につきプラスカウンターが1個置かれた状態で場に出るという生物になります。これねちょっとテキストが分かりにくいのですが、まあ、例えば同じ1マナのカードでも、黒マナのカードと赤マナのカードは異なるマナコストとしてカウントされるので、思ってるよりもねかなりでかいサイズで出てきそうなんですよね。序盤はね単純に飛行摂取のブロッカーとしても優秀ですし、中盤終盤はフィニッシャーになれるということで、3マナの性別としてはかなり強いカードではないかなと思います。まあ、リアニメートする手段もいくつかあるんですが、まあ、現状だと4マナソリンなんかと一緒に使うと、かなりね強い動きをしてくれるのではないかなと、期待ができるカードですね。ただまあ今回はね墓地対策カードも何枚か収録されているということで、まあ、活躍するかどうかは完全に未知数でもあります。ただまあ個人的に期待大のカードです。はい、ということでいかがだったでしょうか。まあ新セット発売ということでデッキ構築がね一番楽しみな時期ですね。まあ皆さんの注目しているカードも教えてもらえると嬉しいです。ということで今回は以上になります。それではまたね。